さっきちょっと電源が入らないかと思ったんですが、調べたら結局このランプ切れでした。ランプが切れてるだけで一応きちっと電源が出てました。一応ここの電圧ですね。トランスからきちっと出力されてて、ここに、50ボルトぐらいかな出てましたし、ヒューズも一応飛んでないんで、一応電圧出てましたので一応問題ないみたいです。で、今一応でべきうちに、もうパソコンですね。パソコンの出力にもつながってます。もう音を出してみます。で、ちょっといきなりスピーカーを外すんで、一回ですね、ちょっとこのヘッドホン端子からこんな感じでここへちょっと引っ掛けまして、ちょっと音を出してみたいと思います。はい、ボリューム0でテープデッキ1ですね。はい、じゃあパソコンの方をちょっとスタートさして、いきますね。はい、一応スタートさせました。ちょっとボリュームを上げていきます。音が出てて、コントロールちょっと入れてますね。はい、ちょっと軽い上げね。わかんないな。はい。ちょっと今スピーカー A に出力してるんで、ちょっと電圧を入れてみたいと思います。一応ちゃんと出てますね。もう一回。
一応変な煙も出てないし、一応大丈夫かな。はい。まあ、あと実際にちょっとスピーカーつないで音を出してみようと思います。あとちょっとフロントがかなり